金丸義信、ジャイアント馬場の胸を借ります。そして馬場が握ったその腕を新崎に渡した。さあ新崎人生6メーター四方のこのリングの周りトップロープ、拝み渡りがあります。今夜実現、日本武道館でジャイアント馬場のタッグでこの新崎人生拝み渡り、そしてこの位置から脳天へのジャップ、そして丸藤が来た。ジャイアント馬場を飛び越えて丸藤がミサイルキック、いい連携が見られました。赤コーナー丸藤が捕まっています。イエローが入ってきた、バックに回った、ジャーマンか、おっバックに回ったのが丸藤、ロープに振った、おっと軽く抱えて、あー振り向いたな、止まった、そしてバナップキック、喉元に命中、そして丸藤が馬場にタッチした、丸藤が馬場にタッチした。さあ脳天からの決まり、後ろからも、そしておっとブルネルソンだ、ブルネルソンだ、引っこ抜くか、あ届かない、届かない、届かないぞ、その距離では届かない、おこの人は2メーター9センチ逆に出ていった、ドラップキック、金丸が来た。しかし金丸この馬場を相手にどんな攻撃見せるか、そしてあ16番カウンターで当たりました。さあこの金丸、馬場を相手にどうするか、先ほどあースープラトン早かったの体勢だ、上げるか、2人の金髪がジャイアント馬場、DDT しかもダブル、さすがジャイアント馬場返しました。トップロープからジャンプしてのチョップ命中いたしました。そして新崎がナンドローコーナーから立ち上がった、合唱いたします。さあ発射するか、発射ダイビングのエルボー、さあゲドウをカバーする新崎、あそしてこれは極楽固め、自らの腕で締められてしまうというこの極楽固め、おうまく見ていた、そしてワンダラひねり大技連発、そしてジャローもジャローも返した、あーと円錐切り、後頭部直撃、動きが止まった新崎、巡礼を続けている新崎人生、これが日本武道館、胸へのミサイルキックです。さあカバーだ、さあ巡礼の地、格闘技の聖地この日本武道館で新崎が今宵はジャイアントバブとタッグを組んでいる。しかしこの新崎やられている、ラリアット2連発のエルボー、そしてアピールいたしますジャドーゲドー、あーっと馬場が来た、馬場が来た、そうはさせる人、ここは俺が気づいた全日本プロレスのマットだ、脳天へのチョップ三方向に散りました。そして丸藤、丸藤高い打点であります。さあ邪道と下道が蹴落とされました。このマット丸藤が行く、丸藤が行きます。埼玉栄高校時代レスリングでインターハイに出場した経験を持つこの丸藤、エプロンサイドセカンドロープトップロー、ああここにいた邪道が、ここにいた、動きが止まってしまった丸藤、さあこの位置だ、捕まると危ない、ジャドー拳を握っている、おっとしかしそのジャドーをあーっと返していった、ドロップキック、それから胸を持っていたジャドーまで投げ捨てていった丸藤、大健闘です。地獄好き、金丸の喉元に地獄好きです。鋭い鋭いその試合、あーっと股を蹴った、股を蹴った、そしてパワースラム返し技、パワースラム、カウントがカウント 2.97、日本武道館1万6300人満員になりました。舞台が整った、さあ拝むか、拝んだ新崎人生、あラリアットかわした、地獄好き、自らロープに飛んでラリアットが待っていた、邪道の鋭いラリアット、首が揉めるようなラリアットでした。さあバックに回ったジャーマンか、逆に人生がバック、あかかとが、かかとが来た、そしておっとカメラをつかめた、どうだどうだ、丸めていった、カメラが押さえている、新崎はどうだ、カウント2、
奇襲を受けました新崎。さあ金丸がこの新崎をどうするか。エプロンサイドです。トップロープ越し、セカンドロープ越し、あーっと、あーっと DDT、 エプロンサイドへの DDT。 中入れても、さあ金丸自分のペースにするか。さあトップロープ越えていった、うん、さあカバーだ、片指だ、カウント2。デビュー3年目の金丸義信、早くも15分を超えました。さあその位置、あーっとウルトラとプレス、カウント2です。あこだわります、こだわります。さあ片指だ、今度はがっちりカウント2です。攻める技を見せますが最後のカウント3が聞こえません金丸。さあバック決まった、エルボー、エルボーで防いだ、銀ね回し蹴り、ぐったりと膝から崩れ落ちました金丸。さあカバーだ、邪道と下道が揃ってまいりました。その邪道と下道に果敢にこの丸藤がいった、そして脳天から滝割り、脳天、そして軽々と邪道と下道を王道ジャイアント馬場が落としていった。そして丸藤が飛んだ、そして16問の洗礼、ソバット前から後ろから、ソバット金丸が沈むか。さあぐったりした金丸、戦いは整った、念仏パワー、高い位置だ、ゴーム固めた、どうだ、カウント3、新崎人生、今宵日本武道館で夢のアバトのタッグ、最後は自らの念仏パワーボムで締めました。今宵のこの日本武道館の試合、ジャイアント馬場、新崎人生、丸藤、直道がタッグを組みました。歴史的な一戦と言っていいでしょう。馬場が、人生が、丸藤がタッグを組みました。立場の差を超え、戦い方の違い、そんなものを感じさせない6人の戦いでした。16分と16秒、念仏パワーボム、そして邪道と下道がジャイアント馬場と固い握手を拝みました。